はい、ということで、マスクとこれは帽子をかぶって、これはメリュジの中に入らせてもらってます。では一緒に入ります。すごく、お邪魔します。この扉の先で、ジャムを作られているということなので、早速お邪魔していきます。お母さんでいらっしゃいますね。あ、そうです。はい、すいません。お願いします。はい。そしたらまずこちら作ってるのが、ガーデンハックルベリーです。で、これは煮込んでるんですか？もう一応これちょっとある程度煮込んで、はい。で、これはミキサーに。はい、ミキサーに。はい。ミキサーにかけてもらいます。おお、すごい、なんか一気に色が鮮やかに、すごい紫色ですね。え、さっきちょっと黒かったのに、紫色になりましたね。ここで煮込んだだけじゃなくて、もう一回ミキサーしてから煮込む。そうへえ。ハックルベリーを見せてもらって、なんか他にも作られてますかね。あ、今ね、はい、はい、あ、ファッションフルーツを、はい、見てください。こちらがファッションフルーツ。さっき畑でも見ました。あ、はい、あの一番奥の方で、そうそう、こんな大きいね、手のひらサイズぐらい。あ、ありますか？あ、いいですか、これ。いいです。はい、じゃん、こちら。ちょっとちっちゃいけどね。はい、これがファッションフルーツ。はい、で今がちょうど収穫時なんですね。10月ぐらい。売れたらポロッと落ちちゃうんですね。落ちるんですね。で、それをちょっとシワシワになるまで置いといて、はい、うんうん、これちょっとシワ、ね、落ちたやつですね、これは。もう完熟したらポコッと落ちるんですよね。プリンプリンとした感じがあるんですね。はいはいはい。で、大抵これも使います。綺麗な色でしょ。綺麗ですね。これが皮の部分。皮の部分。はい。うちは皮も使うんですよね。うん、これとこれと入れた時にすごい、うんうん、あの色がものすごく綺麗なんですね。こっちがあの中身の。そうそうそう。種の身の方ね。ちょっと煮詰めて。で、うん、これを入れてこれを入れるみたいなね。うんうん、お茶にするんですよ。あ、この皮をお茶にする。うん、ああ。へえ、それをじゃあうちではジャム、ね、うん、赤い色になるし、なるほど、うん、そしたらじゃあこのね、こうやってもう心を込めて、で工夫もされて作られているこのジャムのじゃあ完成品を今度はお店の方に行って、そうです ね見せてもらおうと思います。はい、はい、そしたらじゃあ今日はこんな素敵なジャムの作る工程を見せていただきましてありがとうございます。ありがとうございます。すいません。はい、お母さんでした。ありがとうございます。こんにちは。はい、よいしょ。わー、すごい素敵なお店です。じゃーん。わー。わー。赤くなっちゃった。はい、すごい、結構でも。こうちっちゃいというか狭いお店なんです ですね。結構その農園とか工場とかはこう広くてこうね、大自然の中でって感じだったんですけど、結構キュッとした、そうです、ね、はい、コンパクトなお店ですね。じゃあそしたらじゃあ早速売っている商品なんですけど、はい、はい、そしたらジャムいっぱいご覧の通りあるんですけども、そうですね、はい、あ、で、あ、これがこっちか、さっき、作る中で見せていただいた、はい、こちらが、ガーデンハックルベリー、はい、はい、これがさっき、畑でいっぱいこうなってたブルーベリーみたいなやつで、はい、で厨房の方でもおばあちゃん、お母さんがお母さんがこうぐるぐると作ってくれてた、うん、はい、ハックルベリー、はい、こちらになります。うん、これが完成品ですね。はい、はい、すげー、こんな風になります。他にもいっぱい種類があるんですけども、じゃあまなみさん的おすすめのそうですね、もう
季節によって全然この棚はどんどん変わっていくんですけど、はい、今本当にリピーターが多いこのマロンクリーム、うん、マロンクリームはいなんですもう、これが、うん、はいもう濃厚へえってことは栗ですよねそうですねもうまさしく今の、三重県さんから伊賀さんからも栗使ってるんですけど、うんうんうん、確かに伊賀はね伊賀栗って言ってね名産品でもありますもんねはいすごい美味しい栗がギュッと詰まってるので、はい、もうこのまんまパンにも塗らずこのまんま食べるっていう、うん、このまま食べるんですか、はい、でも確かにジャムとかじゃなくてクリームって書いてありますもんねそうなんですよまるでじゃあ生クリームとかみたいな感じで食べれると、はい、さっきのお母さんが一生懸命剥いて、はい確かに下処理は大変そうなそう栗が手に入ったらもう急がなきゃーって言って正直忙しいんですよ他にも、うん他はいまあ、ちょっと濃厚に作ってあるヨーグルトにかけるソースってあるんですけど、はい、これがハックルベリーですねさっきと一緒のハックルベリーのヨーグルトソース、はいはい、こちらはブレンドが少し違っていて、はい、あのルバーブっていう酸っぱいハーブを入っていますのでブルーベリーのような、はい、フルーティーな味わいに少しなっていまして、はいリピーターさんがとても多い人気商品です。なるほど。そしてハックルベリーとルバーブと、はい、いうのが混ざってるそうなんですヨーグルトソース、はい。こっちはハックルベリーと南高梅が混ざってます、ね。あ、梅が入ってると、はい、そっちは。その酸味にちょっとした違いがあって、こちらの方がさっぱりしている、うん、ハックルベリーの本来の味がわかるようなものになってまして。はい。それぞれで味が違うのでなるほどなるほど食べ比べてもらって好きなの決めてもらってますなるほど同じハックルベリーでも、はい、混ぜるものによってまた全然違うと で何よりもナンバーワンの商品は意外なものはいそうですねこっちのこっちはいおかずジャム おかずジャム、おかずジャムってよく聞かれるので、うんうん、確かにでしかもご飯とかお豆腐にのせるって、うん、なんじゃそれって感じですねそう甘いの何なのって言われるんですけど確かに、はい、甘酒に使う麹、はい、あ麹を、はい、麹と、まあ、それぞれの生姜だったりみょうがだったり、うん、季節によって出てくるものを混ぜて作るんですけど、はい、うんうんもともとここのルーツの方鳥取の人で、はい隣の岡山県で作ってた柚子味噌の作り方を、まあ、ちゃんと断って、はい、あの学ばせてもらって、はい、そこから始まったんですけど柚子味噌から始まった、はい、味噌ではないんですそうあそっかそっか麹ですもんねその発酵するとか、うんうん、発酵するとか行、まああのなんだろう熟成させるとかそういうところを学んだみたいな感じで、こちらですねいろんなこうパッケージがあるんですねありがとうございます、はい、試行錯誤しながらはいギフト袋があったり、はい、このおしゃれな入れてくださってでも瓶もそもそもおしゃれだし ありがとうございます、はい、で揚げたくなっちゃうようなね日本セイコーガラスさんのあそうなんや、はい、日本セイコーガラスさんで、うんすごく高い瓶なので中の色がすごく綺麗に見える、可愛らしい瓶使わせてもらってます、はい、いやありがとうございますいい話聞きました、うん、そしてここのお店の、はいまた一つ特徴が、うん、試食ができるあそうです、ね、ということをお聞きしたんですけども、はい、じゃあ今日もいただいてもいいんですかぜひぜひやったそしたらじゃあ試食をいただきたいんですけども、はい、先に気になっているのがですね、はい、マロンクリームあ、あとで聞いたはいぜひぜひいいですかはい、はい、じゃあマロンとハックルとはいちょっとなんかおすすめをやったはいちょっとありがとうございますお願いしますありがとうございます